Yes。 今回はアズマから入荷しているレザーのセッタをご紹介したいと思います。レザーのセッタ、作ってるところでは作ってるんですけど、そんなに多く見かけるかって言われたらそんなに見かけないと思うので、やっぱりサンダルは結構、まあ、レザーのサンダルっていうのは定番かなと思うんですけど、セッター、もう日本人のここですよねそんな僕は履いたことないんですけど、セッター自体は着物そんなに着たことがないので、まあ、今回あのアズマから入荷しているので、でもう今回かなり気に入って僕はこれを買い付けているので、まあ、先に値段を言ってしまうと、これで税抜きで2万5000円です。話で聞くと、ちょっと日本の某有名靴メーカーさんでレザーのセッタ作ってたことがあるらしいんですけど、そこで出てた時はなんかだいたい7万円ぐらいで作ってたみたいなので驚きですよね。2万5000円っていうのは正直かなりすごいかなって思うので、ちょっとそのクオリティについてご紹介したいと思います。まずこれを生産しているところなんですけど、これは浅草の老舗の革靴メーカーさんで作ってるみたいです。このフットベッドですね、ここが3層になっていて、低反発のもの と、EVA、ね、あのスニーカーとかに使われてるスポンジと B3 とかに使われてるちょっと腰のあるスポンジの3層になってるので、履き心地で言ったら本当にスニーカーみたいな感じですね。でソールはビブラムのソールですね。なので結構しっかり厚みもあるので、まあ、ビブラムなのでソールが減ってきても一応交換はできる仕様ですね。でサイズ感ですね、まあ、あのセッタしっかりセッタ履くってなるとなんかちょっとかかと出して履く感じらしいですけど、これはあのセッタですけど、もう普通にマッチ履きのサンダルの感覚なので、あの長さは普通にある感じですね。サイズ展開は3サイズ展開で、アズマの、マイナス1、0、プラス1っていうサイズ表記なんですけど、だいたい25、26、27センチのサイズ展開になります。でちょっとその表記よりは小さく感じるかなってって思います。なのでワンサイズ上げぐらいがいいのかなって感じですね。まあ、セッタですけどコーディネートはそんなに選ばないかなと思いますね。デニムでももちろんいいですし、まあ、こういうスラックスと合わせてあげてもいいので、でちょっとこのスラックスと合わせたところを動画で撮りたいと思います。まあ、僕これでマイナス1を履いてます。で僕スニーカーとかだとだいたい 24.5 とかぐらいなんですけど、まあ、それで、まあ、結構ぴったりな感じですよね。スラックスとの相性も結構いいかな、まあ、全体はあのコーディネートの写真を掲載するのでそれで見てもらえたら思います。いかがでしたでしょうか。まだ各サイズ在庫あるので、ご興味ある方はぜひホームページなどでご覧ください。それではまた次の動画でお会いしましょう。ありがとうございます。